鼻呼吸ですやすや眠れる人にいびきをかく方はほとんどいません。ちなみに赤ちゃんは鼻呼吸のみで、口呼吸は喋り始めると習得します。これに対し、おしゃぶりの使用が鼻呼吸を定着させますが、日本ではおしゃぶりの使用に賛否両論があります。人間が口呼吸でも生活できるようになったことで、いろいろな弊害が生じるようになりました。